んこんにちは、石木まうです。私はもう20年も誘導瞑想をお教えしています。この番組では皆さんに感情をコントロールする誘導瞑想の仕方を教えしようと思います。皆さんはただこれを聞いて眠るだけ、それだけで十分です。では今日のテーマはこれです。今日の誘導瞑想のテーマは、過去の失敗にとらわれるのをやめるです。あなたは過去の失敗が心に引っかかっていて、実力が出せない、やる気が出ないという状態にありませんか？例えば受験で勉強が足りずに失敗したとか、仕事でミスをして失敗したとか、浮気で失敗して結婚を台無しにしたとか、または人前でスピーチをして恥をかいた、授業に失敗をして恥をかいたとか。失敗にもいろいろありますが、確かに大きな失敗は苦しいですね。でも過去は過去です。受験で勉強不足だったのなら、入った大学の中で勉強をしっかりすべきですよね。浮気で失敗したのならば、二度としないと決めればいいわけです。それなのに、どうして過去にこだわってしまうんでしょうか。過去に失敗してもケロリと立ち直る人もいますよね。その違いは何でしょうか。実は過去にいつまでもこだわるのは、ちょっとした恨みの表現なんです。つまり過去に失敗したことそのものよりも、それで周りに責められたこと、バカにされたことを感じていて、自分はこんなに傷ついたと証明したい気持ちが隠れています。そしてもうやる気が出ないということを言い訳にしているんですね。本当は前よりももっとうまくやればいいだけなんですが、その時の周りの反応を思い出して、そこにとらわれているんです。ということで今日はこれを直しましょう。いつものように目を閉じて、自分を6歳の子供だと思いましょう。そこへ大人の自分がやってきて、あなたに話しかけます。では始めましょう。あなたは過去の失敗をいつも思い出しているよね。そして、あの時あんなことをしなければよかった、あの時の自分はバカだったと自分をずっと責めているんだよね。そして自分をバカにした人や自分を責めた人のことを思い出して辛いんだよね。大人の自分はそれでとても困っているよ。あなたがいつも自分を責めていて、あの時あれをしなければと過去の選択のことをくよくよと悔やむから、大人の自分は前に進む力がないんだよ。だから毎日が楽しくないんだよ。あなたは現在のやる気のない状況を過去の失敗のせいだと思っているけど、そうじゃないよね。本当はあの時に自分にひどいことを言ったり責めたりした人を恨んでいるんだよね。助けてくれなかったり見捨てた人に怒っているんだよね。でもね、今ここでもあなたは結局最善のことをしようとしていないよね。本当はあなたはいつだってこの瞬間に過去に関係なく最善のことができるんだよ。今ここでできるだけの努力をして最善の状態で臨むこともできるんだよ。でもしないんだよね。だからあなたは過去の失敗にとらわれているのではなくて、それを言い訳にして今すべき努力をしていないだけだよね。結局同じ自分でいることを選んでいるよね。だからあの時のあの人の反応が繰り返されているんだよ。自分が過去にとらわれているのは、そもそも二度と同じことをしないと決めていないからだと気づきなさい。未来を作る意欲がないからだと気づきなさい。だから過去のことはもう忘れなさい。その失敗の思い出は小さな箱の中にしまって鍵をかけておきなさい。そして箱にこう書きなさい。
私はもう過去から学びました。そう書いて鍵をかけておこうね。そして今すぐ前に進みなさい。全力を出しなさい。やってはいけないことはやらない。やるべきことは最善の状態でやる。あなたがすべきことはこれだけなんだよ。それがちゃんとできるようになったら、あなたは階段を一段上がったということなんだよ。そしたらあなたはもう過去の失敗を乗り越えたということなんだよ。これから来る素晴らしいものを期待しなさい。あなたがいつも最善を尽くし勇気を出していれば、あなたが未来につかむものは今まで以上の素晴らしいものだよ。それが欲しかったんだよね。だから安心しなさい。もう過去の失敗から解放されているよ。大人の自分はあなたを見守っているよ。前に進むあなたが大好きだよ。